毎朝6時、必ず来るおじさんがいる。いつも同じ時間、同じ商品。これで380円です。毎日おにぎり1個と缶コーヒー、一言も喋らん。あの人、絶対裏社会の人だって。いやいや、まさか。春も夏も秋もずっと同じだった。すみません、この子外で泣いてて。ママとはぐれちゃった。警察に連絡しますね。ここで一緒に待とう。大丈夫だから。ほら、ゆっくり飲んで。初めて見た、あの人の笑顔。よかった。本当にありがとうございます。いえ。先生、いつもお疲れ様です。あの人、近所の小児科の院長先生だよ。先生、いつもありがとうございます。ありがとう。